皆様こんにちは。フルート&ミュージカル創作者の斉藤舞香です。こちらのね、ジェリーが写っている電車のね、はい、この1枚は、明石から帰ってくる時にトモとジェリーの電車に乗れたらいいのになって言いながら、あ、時間的に絶対無理だわって言って、でもひょっとしたらすれ違うかもしれないねって言ってたら、西宮北口でですね、ちょうど止まっている時に撮れた1枚です。ちょうど向こうのね、路線を走っていました。でこのあとね、いろいろ写しているのは梅田駅で、たまたま止まってたひばりが丘花屋敷行きだったかなの、トムとジェリーを、はい、無事乗ったというのでしょうか、通り過ぎたというか、電車に無理やり乗り込んで写真を撮ったというか、先頭車両がまだ人が乗っておられなくて、はい、写真撮り放題だったんです。たまたまでラッキーだったんですけれども、止まってるのをね、見つけてね、本当は梅田で降りるはずだったんですけども、はい、撮りに行っちゃいました。宝塚線、はい、こちらですね、あ、急行宝塚行きですね。こうやって見るとね、本当に可愛いですよね。でいろんなところにトムとジェリーがいて、カメラ構えてたりなんかします。入る瞬間ね、ダフィーとね、一緒にね、ジェリーが入ろうとしてる瞬間をトムが収めようとしてたりとか、いろんなキャラクターが中吊りに出てて、私の好きなアヒルちゃんですね。アヒルちゃんはね、クワッカーとかっていう名前があったりするのかな。あとカナリアさんだったりとか、何ですか、ブッチさんとか、マッスルさんもいるのかな、これで、スパイクさんとかもいたりなんかします。でこのちょんと座っていたのは、タフィー と、ジェリーだと思われます。あんまりね、見てるようで名前、トムとジェリー以外はキャラクターが怪しいので間違ってたらごめんなさい。でも多分間違いなく正面からのお顔を見てもジェリーとタフィーだと思いますね。トレードマークのおむつもしてますしね、大きさ的にも多分そうかなと思います。トムとジェリー号の、はい、車掌さんの席にはこんな風にね、ダフィーと、ジェリーがいたりなんかしますね。で、まあそんなわけでですってね、結構写真撮り放題だったので、こちらのね、急行宝塚駅いろいろ撮らせていただきましたが、よくよく見ると、はい、ジェリーがね、タフィーがたこ焼きになって飛び出てくるところで目がね、飛び出てたりとか、細かいね、ところにいろんな工夫がこうね、加えてあって、何度乗っても楽しいようになってるなと思って。で梅田駅はやっぱりですね、こんな風にして私みたいに来るのを待って写真を撮っている人たちがたくさんいらっしゃいました。このショットはいいんじゃないかなと思います。こういうショットで路線を走ってるのを撮りたいなと思って、実は、京都線、三宮線、違うな、神戸線は、動画でね、押さえてきたりとかしています。でアップしようと思ったんですけども、あまりに撮りすぎていまして、今日ね、写真だけででしてね、約8分ほどあったのでまあ、コマ送りをもっと早くすればですね、はい、動画のように早くしてしまえば短い時間でいけるんですけども、こう一枚一枚をね、はい、とりあえず皆さんが目が回らないようにしながら、こう並べていったらもう8分あったんです。これで動画を多分つけたら、分かんないんだけど、まだ1時間越すんじゃないかなと思うので、それはいかんかなと思って、動画は明日以降にね、しようかなと思っています。動画と写真を撮りながら、まあね、ジェリーとタフィーと一緒に、こちらは神戸線で、ね、乗っているところでございます。こんな風にね、たまたまなんですけど、この日は、はい、仕事に向かう時に、はい、先頭車両に乗ることができまして、でたまたま空いてたので一番前をね、はい、陣取ることができました。お昼の時間だとね、ちょっとね、お子様たちがいてなかなか難しいんじゃないかなと思うんですけども、うん、まあこれもね、しばらくラッピング電車走ると思いますので、空いてる時間を狙って皆様ね、はい、写真楽しまれるといいんじゃないかなと思います。これからたくさん多分動画も上がってくるんだろうなと思います。まあ本当にね、
トムとジェリー世代としましては 本当にオンタイムかどうか分かんないんですけども、まあ、小さい頃ね、トムとジェリーを見ながら育ったので、まあ、いつも思うことがありますよね。トムかわいそうって。まあ、トムは確かにジェリーをかけるし、ジェリーもまあ命がかかってるといえばかかってるんだけど、なんかそれにしてもトムが、なんかぺしゃんこにされるシーンが多すぎて、本当に不死身とはいえ、やっぱりほら、2回ぐらい死んでることになってるのかな。なんだけど、いやもうちょっとね、手加減してあげたらいいのにななんて思ったりなんかします。まあ、追っかけてしまうのは猫のサガなのかなと思ったりなんかするんですけどね。こちらちょうどね、ラッピング電車に書かれてたポートタワー、近くに行くことがありましたので、そちらも写真撮ってきました。ラッピング電車の表のね、ポートタワーと見比べていただければと思います。で、こちらがね、またね、たまたまラッキーなことにですね、お仕事帰りに乗ろうと思った電車がふっと見たら、たまたまトムジェリーだったんです。もうね、こんなラッキーなことはないなと思ったんですけども、先週はですね、本当にラッキーが重なりまして、お仕事帰り、お仕事行く時、本当にね、たまたまトムジェリーに乗れたっていうことがありました。またその合間に月見バーガーですね、今出て人気のやつですね、を食べたりとかしながら、元気に、本番をこなしながら、はい、お仕事もこなしながら、時には乗り換えでこのように、はい、動物園前のね、はい、駅を通過することがあり、ついでにね、こちらので駅の中も撮ってきたんですけども、そういえば私動物園も大好きなんですけど、長いこと行けてないのでね、どこかで行きたいなと思いながら、まあでもね、そうは言うても結構仕事の合間合間ではございますが、ね、明石のプラネタリウムに行ったりとか、いろいろと自分のね、はい、趣味も堪能していますので、動物園ってなるとね、またこれがね、まあ、1日とは言わずとも半日ぐらいはかかってしまうのでね、もうちょっと先でないと無理かなというのと、この暑い時期はやっぱり無理ですね。はい、そんなわけででしてね、まあ、いつかまたね、動物園の方にも行きたいなと思っているところでございます。こちらはですね、今日の帰りの、はい、お仕事ね、本番終わって帰ってくる時の、天下茶屋行きから、はい、帰ってきたんですけども、こんな風にね、暗い中を走るトムジェリー号に、これもまた偶然乗れることができました。本番終わってこう帰ってくる時に、たまたまトムジェリーの時間とぴったりあったんですよ。こうびっくりするぐらいぴったりで、はい、でしかも先頭車両を乗ることができました。トンネルの中走ってる、はい、ジェリーとタフィーちゃんですね。もうなんかすごくラッキーすぎてびっくりするぐらいです。はい、こちらはね、茨城駅を出発する先頭車両ですね。花火がかわいい、大文字もあります。3人仲良くね、肩寄せ合ってるように見えて、ジェリーとタフィーが持っているのはあれですね。ということで皆様、またね。